Bonsoir tout le monde, j'espère que vous allez bien. Nous nous retrouvons pour une nouvelle vidéo de Genshin Impact. Et il est temps d'entamer la dernière phase de l'acte 1 de Thomas. Bien entendu, n'hésitez pas à soutenir la chaîne, abonnement, commentaire, le petit like, mais également la cloche de notification. Il y a au moins une vidéo par jour sur la chaîne. Donc, nous avions déjà fait les 5 premières phases et on va trouver comment aller sur la 6ème. Donc, je dois recommencer depuis le tout début. En tout cas. Comme toujours, je trouve le moment où on a une possibilité de changement et on se retrouve à ce moment-là. Nous avions dit, je suis d'accord, laissez-les faire ce qu'ils veulent, vous faites ce que vous avez à faire. C'est quand les deux gardes tout au début critiquaient en fait Thomas. Là on va dire, non je suis désolé, mais je ne peux pas dire que je suis d'accord. Alors... On devrait leur dire tout ce que vous faites pour la commission. そう思ってくれるなんて、とても嬉しいよ。俺は別にどうも思わない。シャブ業の経営として、もともと目立つような行動を取るべきじゃないからね。でも、主人は客に従うべきとも言う。もし君に何か考えがあるのなら、俺に教えてくれるかい?そのアドバイスが理にかなったものなら、俺も君と一緒に試してみたい。 On va d'abord se renseigner. Donc non, pas elle. Donc les agents de la commission culturelle. Que ce serait dehors, peut-être? Ça a l'air de sortir au niveau de la demeure ici. Ce serait étonnant, hein, mais... Ouais, non, c'est vraiment là. I don't know. Bon, on peut juste parler aux gardes, on va voir quoi. Alors, Bezadad... Canon. Konnichiwa. Yōkoso Shabugyōsho e. À propos de Thomas. Ura de Thomas-san no warugouchi o itteru hito ga iru? Thomas-san wa kenkyō de ari nagara jitsuryoku mo aase mottemasu. Sonna hito ga nokemono ni sareru hazu ga nai janai desu ka. Boku ni wa kokoro atari ga arimasen node, hoka no hito o atatte mite kudasai. Donc, pas lui. Qui est? Komatta wa. Ara, kimi wa tashika ojō-sama no otomodachi yo ne? Mon dernière nouvelle. Jitsu wa saikin yakkai na koto ga okite, dou shiyou ka to nayandeta no yo. Raigetsu no matsuri ni sonaete, hoka no shima kara kichō na saishi yōgu o shiiretan dakedo. Demo 貨物船が海上で嵐にあっちゃってね。その荷物がすべて海底に沈んでしまったの。Auriez-vous un plan de secours? 外の島からの仕入れはもう間に合わないわ。今唯一取れそうな方法は鳴神島本土の優作という商人から仕入れることだけね。でもその商人すごく目ざとい人なの。 私たちが仕入れに困っていることを知るや否や、相場を度外視した大幅な値上げをしてきてね。明らかに私たちからぼったくろうとしてる。まったく、本当に頭が痛いわ。S'il pouvait discuter, il aurait déjà fait utiliser la commission culturelle pour faire pression sur lui. 私たちも試したんだけど、全く動じないのよ。彼、以前にシャブ業と一悶着あったから。 実は昔ね、彼が粗悪品の再使用具を私たちに売ったことがあったの。もちろん私たちはそれを返品して周囲に公表したわ。まあ、ポカチュワが知ってるよ。それ以来、彼は私たちを恨むようになった。そして、やっとその復讐の機会を今回得たってわけ。それに、シャブ業は商人に対し、
直接的な管理権はないの。訴訟を起こせば問題が長引くだけ。On peut pas leur faire de mal à discuter avec Thomas. Kazumasa et Furusawa は彼のところへ向かったわ。うまく解決できてるかしら。祭りがうまくいくといいんだけど。Allez, on va parler avec Thomas. そのことか。確かに、俺も耳にしているよ。もともと君へのおもてなしが終わったら時間を見つけて処理しに行こうと思ってたんだ。Vous avez une solution? まだ何とも言えないね。その商人と話してからじゃないと。もし気になるのなら一緒に見に行ってみるかい? Let's go. でも当初の予定では君に喜んでもらえるようなことをしたかったんだけど、逆にシャブ業のトラブルに巻き込んでしまうとはね。Être galère avec Thomas, c'est toujours amusant. そうかい?じゃあ俺もちゃんとやる気を出さないとだね。仕方ない。君の願いなら頑張って叶えてあげないとね。OK、alors maintenant on va aller négocier avec le mercant de la ville。この値段はいくらなんでもありえない。喧嘩売ってるのか。もし祭りに影響が出たら容赦しないぞ。おほん。助けてくれ!シャブ業の武士が殴りかかってきた!おい、騒ぐな!こいつ、落ち着け。俺たちは手を出さない。これでいいか?シャブ業が無理やり物を売らせようとしてくる!同心はどこだ?助けてくれ!チッ、交渉は無理だ。行くぞ!おい、待ってくれ!その程度の覚悟でこの俺を脅迫するなんてな。お前らはまた会ったね。待った、お前のことは覚えてるぞ。シャブ業の犬トーマ、お前が俺の商品を偽物の劣化品だと言ったせいで町奉行に捕まって何日も牢屋に入る羽目になったんだぞ。俺が落とし入れたみたいに言わないでくれよ。君の品には確かに問題があった。それは君自身が一番分かっているはずだろ。この石頭が毎年どれだけの祭りがあると思ってる。ろうそくだけでどれほどの商品があるか知ってるか。その半分を劣化品に変えても誰も分かりはしない。とんでもない利益になるんだぞ。親切心からお前らに商売を持ちかけたのにその恩も返さず、さらに俺を通報するなんてな。今回はお前たちが俺に媚びる番だ。多少モラを多く取ったって構わないだろう。C'est un peu plus qu'une petite marche là. Et de plus, certes, tu es commerçant, mais tu as devoir d'honnêteté envers ce que tu vends, envers tes clients. 聞いたぞ。シャブ業の荷物を乗せた船が嵐にあって。それがすべて海底に沈んだってこと。もうすぐ開催される祭りは延期できず、そして現状俺から仕入れることしかできない。祭りがうまくいかなければ八重宮司と将軍様を怒らせてしまうな。そうなったらただじゃ済まないだろう。しっかりと考えるんだな。そう邪険にしないでくれよ旦那。祭祀用具は俺たちシャブ業しか買わないものだ。早々に和解するのが君にとってもいいことだと思わないかい？その手には乗らないぞ。お前たちは急いで買う必要があるが、俺は急いで売りたいわけではない。たとえこれらの品がこのまま俺の手元に残って廃棄することになっても少しばかり損するだけだ。これくらどうやら交渉は無理そうだね。分かればいいんだ。払えないって言うんなら祭りで泣き面を書く羽目になる。せいぜいその準備でもしとくんだな。時間は貴重なんでね。これで失礼する。モラを払う用意ができたらまた来い。Il n'avait pas l'air de vouloir coopérer. Ah.
俺たちと話し合いを続ける気はないらしい。どうやら町奉行所の牢屋で過ごした経験は彼に良くない印象を植え付けたようだね。Est-ce que vous voulez que je pourrais dire à Shogun Raiden? Lui, c'est qu'il nous faut le pass de AE pour y aller. Donc, est-ce que vous voulez que j'en parle à Guji AE? Ya, その必要はない。優作の行いは確かに尺に触るが、根本的な問題はシャブ業にある。貨物は俺たちシャブ業がなくしたものだ。だったら、シャブ業が責任を持って解決すべきだろう。そうじゃないと、たとえこの困難を乗り切れたとしても、シャブ業の名声は失墜することになる。さあ行こう。何人か会わせたい人たちがいる。お、トーマじゃないか。お前がここに来るのは久しぶりだな。この間まで離島で活動してたと聞いたが、それっきり姿を見せてなかっただろう。ん、そいつは俺の友達さ。友達？そこの兄ちゃん、どこの一派のもんだ。まったく何を言ってるんだ。そういう友達じゃないよ。彼とは何の利害関係もない。本来は彼を息抜きさせようと思ってたんだけど、ちょっとしたトラブルに巻き込んじゃってね。そうか、これは失礼。今日は何の用だ。お前は用がある時にしか来ない。そのくらい俺もよく知ってるぞ。この前鉄鋼が不足してるって愚痴をこぼしてたけど、その後進展はあったかい？なんだ、いい仕入れ先でも進めに来たのか。まったく情報が遅い。この前俺たちが高値で鉄鋼を買い取るという情報を流した後、かなりの数の商人が我先にと他の場所から品を仕入れてきてな。他の奴らに先を越されないよう仕入れのために借金する奴までいた。もし今から参入するつもりなら悪いがもう遅いぞ。でもそんなにたくさんの鉄鋼、とてもじゃないけど一気にさばけないんじゃないかな。ああ、だから仕入れ先を絞ってそこから買うことにした。今いくつか候補があるんだが、まだ迷っててな。それなら俺が参謀になってあげようか。最近鉄鋼の運送が多かったからずっと気にかけてたんだ。どの仕入れ先の質が良くて安いのか全部把握してる。ほう、じゃあこの名簿を見て行ってみてくれ。この2つは鉄鋼を一年中売っている。質はいいが値段が高い。もう少し交渉すれば相手の提示した値段の8割で買えるだろう。この仕入れ先は近頃離島で頭角を現した商人だ。薄利多売を掲げ、質はまあまあだが欠陥もしばし見られる。検品の際は慎重になる必要があるね。そしてこの仕入れ先は借金をしてまで仕入れ、一攫千金を狙っているものだ。急いで仕入れたからか質もいまいちで、値段も特別安いというわけではない。やめておいた方がいいと思うよ。待てよ、こいつは。なるほど、お前の言いたいことが分かったよ。この件は俺にとっても重要なことなんだ。ここは閣下が一つ手伝ってくれることを祈ってるよ。Laisse-moi deviner. Le nom en question, le mec qu'on vient d'avoir, il essaie de vendre donc le minerai de fer. Il va pas y arriver. Peut-être d'autres marchés aussi qu'on va aller voir après avec Thomas. Ce qui fait qu'il va vouloir absolument vendre à la commission et donc il va devoir baisser le prix. A voir.近頃鉄鋼を運んでる際に何度か襲われてな。特に金丹村から稲妻城までの道はしばしば問題が起こる。わかった、すぐ行ってくるよ。Qu'est-ce qui se passe ici？ いろいろと疑問があるみたいだね。後で説明してあげるよ。でも
Bon, maintenant on doit aller à notre... apporter notre aide pour la livraison du maître de fer. Mais évidemment. Je me prends une tarte au retour. Une deuxième tarte au retour pour la forme. Allez hop. たくさんの魔物が全く。お宅だとも、ありがとうございます。しかし、その、どちら様でしょうか。こんにちは。俺たちは、安武の依頼で、貨物の運送を手伝いに来たんだ。それはよかった。ちょうどこの鉄鋼をどう運ぶか困ってたんですよ。その、モラを払う必要はありますでしょうか。いや、結構。 この借りはすでに安武が受け持ってる。礼なら後で彼に言うといい。じゃあ始めようか。 Il est organisé, hein. On va se mettre de l'autre côté, hein. Au moins, on tape la barricade. Elle est résistante, celle-là, putain. Oui, ça, je m'en fous. Non, je veux la barricade. Voilà. Bon, je continue, bien entendu, on se retrouve après. ここまで運べば大丈夫だよね。本当にありがとうございます。突然こんなにたくさんの魔物が現れてどうしたらいいか困っていたんです。ここから先は安全なはずだから、俺たちはここで失礼するよ。はい、本当にお疲れ様でした。なんてことないさ。さあ、行こうか。 Et ok, et donc maintenant on va aller parler au marchand. もう安心してくれ。貨物なら無事に届けたよ。よかった。お前に頼まれたことももう人を手配しておいた。すぐ結果がわかるだろう。お前も大変だな。いつも裏でこんなことを処理してるなんて。自分の時間もないだろう。何日か後に会合がある。そこにも来てくれ。 いくつかの紹介が利益をめぐって争ってるんだ。お前に仲裁してもらいたい。それについては俺も心当たりがある。その時は行かせてもらうよ。それと少し前に酒井がそいつに金を貸してる。きっとお前ならこのことに興味があるだろう。へえ、どうやら彼にも話を聞いてみないといけないようだね。いいってことよ。 じゃあ、俺はこれで。またな。うん。これで半分くらいおわったかな。あの人は天領奉行の補給官なんだ。天領奉行の外部の仕入れや武器の手入れをすべて彼が請け負っている。武器の製作には原材料の仕入れも必要だからね。彼は鉄鋼貿易についても詳しい。 Mais quel est le rapport? Vu que je suis trop con pour le savoir. Ok, et on va donc voir le fameux Sakai. Oh,
トーマ、来たか。安武からの伝言で、すでに事情は把握してる。だが、この一件は厄介だな。ほう、何が厄介なんだい？ああ、あいつは確かに俺たちから金を借りてる。だが、返済期間はかなり長めに設定してあってな。そんな状況で早めに催促するのもあまり良くない。でも、その長い返済期間は、彼が当時シャブ業と商売をしていたからだったはず。なら、我々シャブ業がその特権を回収すれば、彼は今すぐにでもお金を返さないといけなくなるんじゃないかい？確かにその通りだが、怒られるのは俺なんだぞ。俺たちがやってるのは小さな商売だ。常に安定を一番としてる。こういった波風は当然少ない方がいい。そんなこと言わずにさ、この前ヨドマリ石が欲しいって言ってたよね。どうにかして手に入れてみるから。だがヨドマリ石だけではやはり少し。俺はそれくらいでちょうどいいと思うけど、一度にたくさん欲張っても手が回らなくなる。そうだろ？まったくお前ってやつは。分かったよ。俺にヨドマリ石を持ってきてくれるなら、お前たちのために泥水の中を歩こうじゃないか。よし、決まりだ。それじゃヨドマリ石を取りに行こうか。 J'en ai déjà sur moi? Parfait, ça fonctionne. これで足りるかい？ああ、後のことは俺に任せろ。きっと満足のいく結果になるはずだ。しかしトーマ、お前ってやつは性格も手段も昔っから何一つ変わってないな。この先も対立することなく協力し合える関係でいてほしいものだよ。安心してくれ。シャブ業に害をなさない限りずっと平穏な関係を保てるはずだ。ならいい。じゃあ二人とも、俺はこれで。C'est bizarre, mais j'ai l'impression que vous faisiez des sous-entendus pendant votre conversation. Ah, le personnage est vraiment idiot. 心配いらないよ。他人の弱点ばかりに目が行くものは、自身の弱点も露呈しやすいのさ。さあ、シャブ業所に戻ろう。ああ、どうしたものか。腰を低くして頼めば、あの商人も折れてくれるだろうか。それはないだろう。だが、他に方法もない。試してみるしかないか。しかし、武士としての魂が。主人が窮地に陥った時、迷わず身を挺して屈辱を味わう。これも武士の魂の一部だろう。誰かいるか？お前どうしてここに？俺たちを嘲笑いに来たのか？仕方ない。やるぞ。俺が悪かった。俺が悪かった。え？俺が悪かった。許してくれ。商品は元の値段、いや半額で売ってやる。これはどういうことだ？トーマさんはいるか？さっきは俺が悪かった。いくつ欲しいんだ？売ってやる。足りなかったら倉庫にまだ在庫がある。きっと満足してくれるはずだ。今回の品に偽物は混ざってないよね？ない、絶対にない。名誉にかけて保証する。劣化品は一つも入ってない。だから頼む、俺の活路を断たないでくれ。偽物がないならここに運んでくるといい。検品が終わったら君の問題もおのずと好転するだろうね。わかった、今すぐ運ぶ。すぐ運ぶから。ふう、だから言ったのさ、早々に和解するのが互いにとって利のあることだってね。さて、一件落着だ。行こうか。さっきの商人、トーマに謝ってた？
どういうことなんだ。おいトマ、おかしいな、いないぞ。さっきまでここにいたのに。よし、これで床がきれいになった。次は柵の汚れを。一日休んだだけでこんなにも汚れが。やっぱり掃除は毎日しないとダメだね。あ、ラスト。あの商人が言ってただろ、今持っている品が売れなくても痛くも痒くもないって。だったら彼が経営する主な業務を断ってしまえば痛みを感じるはずだ。確かにシャブ業は商業に対して直接介入する権限はない。だが俺はちょうど彼の大口顧客と何人か知り合いでね、品が売れなければ投資した金は戻らない。そうなれば当然借金も返せない。彼もおのずと焦りを感じることだろう。そこで彼に情報を垂らし込む。問題がどこにあるのか気づくはずだ。そこまで来たらあとは彼が自分からやってくるのを待つだけってわけさ。On dirait que vous lui avez donné le traitement complet façon Thomas. 大したことじゃない。こういう面倒事はもういくつも解決してきたからね。君の言ってた他人に慕われるようになってほしいって点だけど、俺はそれほど気にしてないんだ。俺は上里家の警視。名声は俺にとって何の意義もない。それどころか名声が高すぎると物事を対処する際の手段が制限されてしまう。ああいった噂話を聞いた時、君は俺のために不満を抱いてくれただろ。それはつまり君は俺がそんなやつじゃないと思ってくれてるわけだ。俺にとっちゃそれだけで十分。俺の身近にいる人が理解してくれればそれでいいんだ。今回はシャブ業の危機を救ってくれてありがとう。今度きちんとお礼をさせてくれ。今回作った借りも一緒にね。Tout le monde est content. L'autre visage du serviteur. Et voilà, nous avons fini les 6 fins de l'acte 1 de Thomas. Il n'y a pas encore d'acte 2, un jour peut-être. D'ici le prochain épisode, on fera autre chose. N'hésitez pas à soutenir la chaîne, abonnement, commentaire, le petit like, mais également la cloche de notification. Il y a au moins une vidéo par jour sur la chaîne. Et en attendant, prenez soin de vous. Bye!